大神一郎少尉ですか？私、新宮寺さくらです。米田中将より大神少尉をお連れするようにとの任務を受けてまいりました。はい、帝国歌劇団花組、新宮寺さくらです。よろしくお願いします。頼りになりませんか？さあ、大帝国劇場に参りましょう。私のことですか？それなら米田支配人もお待ちですから、歩きながらでいいですか？名前は新宮寺さくら。仙台から出てきたばかり、帝劇に入団したての新人です。まだ帝劇の皆さんに迷惑ばかりかけています。でもこの帝都を守るために命がけで頑張るつもりです。後部のことですか？あれって動かすの結構難しいんですよね。でもきっと大丈夫ですよ。だって士官学校を首席で卒業されたんですもの。私まだまだ未熟ですから、いろんなことを教えてくださいね。お願いします、大神さん。初めてなんですね。じゃあ正面ロビーから入りましょう。今日は夜の部だけですから。でも間もなく開場しますから、すぐにお客さんであふれ返りますよ。お兄ちゃん、さくらの恋人？アイリス、大人をからかってはいけません。こちらは帝国歌劇団に転属された大神一郎少尉よ。帝国歌劇団花組、アイリスです。この子はクマのジャンポール、アイリスのお友達なの。仲良くしてね。舞台のお稽古で疲れてるんでしょ？
の？このお兄ちゃんにも霊力がある。後部に乗って戦うの。そうよアイリス、戦争嫌いだよ。大神将尉って結構お上手なんですね。何でもありません。米田中将は支配人室にいます。さあ行くわよアイリス。誰か、ちょっと手を貸してちょうだい。そこのあなた、他に誰がいるの？バカずらしてないでこっちにいらっしゃい。そこに落としたフォークを拾って新しいものと取り替えてくださらないかしら。ありがとう。ところでここのトップスター、この神崎すみれを差し置いて、いつの間にかマリアさんが歌劇団のリーダーになってるけど、あなたこのことどう思う？まったく米田のクソジジイ、人を見る目がないんだから。どうしましょう。これは失礼いたしましたわ。今のこと米田さんには内緒よ。いいわね。照れなくていいのよ。ちょっとした仕返しじゃなかった、お返しよ。ああ、米田さんは支配人室よ。でもいいこと、くれぐれも今のことは他言無用よ。お分かり、小川少尉。いいからお行きなさい。どなたですか？あなたが帝劇に配属された大神少尉ですか？はじめまして、私はマリア立花です。はい、私に何か用ですか？そうでしたか。ですが、口先だけの男よりも私は好感が持てます。ですが、ここではそうも言ってられないと思いますよ。
私に何か用ですか？米田中将は支配人室です。私は稽古がありますから、これで。おう、ええな。花五時伯爵から聞いてるよ。まあそう、家庭挨拶なしにしようや。デイジ、ここはおめえ大帝国劇場だ。軍人言葉いけねえよ。まあ一杯どうだ。噂だと？おう、どんな噂だ？あ、言ってみろ。陸軍きっての戦略か。それが大帝国劇場の支配人で、なおかつ飲んだくれのジジイだと。そいつがお前さんは気に入らんわけだ。そう言ってるよ。だけどよ、大神さん、いくら戦争で武勲を立てて勲章を胸にぶら下げても、俺は一平人を殺したんだよ。敵も味方もな、殺しすぎたんだ。だからいいんじゃねえか、劇場の支配人なんてよ。結構、あ、いや、結構毛だらけだ。おいじゃ、最初の任務だ。こいつに着替えて受付いいな。ひっ、そんな軍服のまんまじゃ目立ってしょうがねえ。何せ秘密部隊なんだからよ。家庭挨拶はいらねえって言っただろう。ああ、さっさと行きな。おっと、いけねえ。ちょっと待ちな。ほら、これを持ってきな。この劇場ができた時に記念に作った時計だ。おめえさんも軍人なら時間に正確じゃないといけねえからな。まあ大事に使ってやってくんな。それじゃあ行ってこい。
Thank you.
もしもし、すみません。今日からこちらに来られた方ですね。はじめまして。お話は伺ってます。私、高村椿って言います。ここの売店でいつも売り子をしてるんですよ。団員のブロマイドなんかも揃ってますから、いつでも遊びに来てくださいね。はじめまして、大神さんですね。事務局の藤井霞です。恐れ入りますが、着任届を書いていただきたいので、事務局まで来ていただけませんか。それではご案内します。
こちらです。こんにちは。あなた、大神さんでしょ？私、榊原ゆりって言います。劇場の事務をしてます。どうぞよろしくね。それでは、こちらにご記入をお願いします。はい、結構です。どうもありがとうございました。米田支配人は、隣の支配人室におられます。Thank you.
ああ、もしもし。もしもし。ああ、来た。さっきな。まあ、もう少し様子を見んことには。だがね、花子おじさん。この秘密部隊は難しい。戦場に女を駆り立て、我々は見守ることしかできん。帝国軍人としちゃ屈辱だ。しかし後部を操れるのは今のところあの子たちだけだ。だから私はあえてあの子たちをかばい、守り、自由にさせている。あの若いのが使えるといいが。おっと、そろそろ文句を言いに来たらしい。ではまた。Thank you.